レズビアン専用サイトトランスジェンダー排除に成功し炎上。こんにちは皆さん、エリー小泉です。今世界中のトランスジェンダーがある一人の女性に大激怒しています。 Tinder のような出会い系サイトって日本でも人気なんですかね。欧米では LGBT が盛んということで、彼らが出会うための専用のアプリというものがありまして、その中でもレズビアンの出会いの場にトランスジェンダー男性が割り込んできて迷惑する人が多いようです。そこに目をつけたトランスジェンダー反対活動家のフェミニストの女性が、顔認証を搭載することでトランス男性が使えないようにしたレズビアン専用出会い系アプリを作った結果大炎上してしまい、それではその概要と現地の声を一緒に紐解いていきましょう。それではどうぞ。顔認証技術でトランスジェンダー男性を出禁にするレズビアン向け出会い系アプリにトランスジェンダーたちが激怒し、ただいま炎上中という物騒な記事ですね。レズビアン専用の出会い系アプリに顔認証技術を採用することで、性転換したことで女性を自認しているトランスジェンダーたちの使用を禁じたことが、今欧米諸国を中心に大変話題になっている。このアプリの設立者のジェニー・ワッツソンさんはフェミニストであり反トランスジェンダーの活動家だ。彼女が言うには、レズビアンを名乗るトランスジェンダーの男性がレズビアン女性を狙い出会い系アプリを利用するケースが増えているようだ。そんな彼女は現在、同性との関係だけを望む女性だけを対象とした出会い系アプリはないと以前から語っていて、トランスジェンダー男性のレズビアンの存在を否定する発言をしたことで大炎上していた。男性女性レズトランスと複雑なので説明しますと、性転換をすることで女性を自認している生物学的男性のトランスジェンダーたちが生物学的女性のレズビアンの出会いの場に参加していると。そしてこのアプリは顔認証することでそんなトランスジェンダー男性たちの参加を防いでいると。複雑なので説明してみました。ワトソンさんはフェミニストということで、僕は前々からなんでフェミニスト VS 女性を自認するトランス男性の構図にはなかなかならないんだろうと思っていましたが、ここでついに夢の対決が実現してしまいましたね。そんな彼女が今回レズビアンたちが出会えるための場所 LAppという出会い系サービスを作り上げたのだ。このアプリを作ったきっかけとしては、彼女は以前レズビアンの多くはトランスジェンダーではない本物の女性とデートしたいと思っている、トランスジェンダーの権利ばかりに集中して私たち女性の権利はどうなのと SNS 上で発言した際にアカウントをバンされたからだという。トランスジェンダーを批判した際の言論統制は最近本当に厳しいから納得の結果だろう。女性の権利を訴えるフェミニストたちの多くは実際トランスジェンダーのことをよく思ってはいないようなんですけど、最近のポリコレのあれもあり、そういった声が抑えられてきていたという背景があるようですね。だから今までフェミ VS トランスの戦いが見られなかったと。なるほどね。その状況に不安を感じるレズビアンが多いという事実に見かねた彼女が作ったこのアプリでは、ユーザーがログインする際に顔認証を通して本当に女性かどうかの確認プロセスがあるようだ。彼女はトランスジェンダーを徹底的に締め出したいようで、ユーザーの骨格、目つき、眉毛、鼻の形や大きさなどの特徴を分析する技術を取り入れることで 99% の精度で男性を割り出すことができるようだ。現時点では女性専用の出会い系アプリはありません。レズビアンの彼女たちにはトランスジェンダー男性のいない安全な場所で出会いを楽しむことができるアプリが必要です、とワトソンさんは我々に語ってくれた。この新しいアプリでは Twitter で左翼のユーザー、主にトランスジェンダーたちからすでに反感を買っている。絶対このアプリは性別を間違えて認識してしまうとは思うけど、その時はユーザーたちがこのアプリを訴えるべきよ。トランスジェンダー差別をすることで普通の人の生活にも影響が出るというすごくいい例だわ。あと顔認識ってすごく人種差別的よね。いや、これは普通に平等の権利や他の法律を犯していると思うんだけど、もしこのアプリが女性を男性だと認識したら面白いことになりそうね。こういう右翼って顔認証が大好きなのはなんでなの？生物学的な女性が求めているレズビアンたちが安心して出会いを求める場を作るという試みは素晴らしいと思うんですが、確かに彼らが言うように男性っぽい顔をした女性がアプリから拒否された場合って訴訟騒動になりそうで怖いですよね。ユーザーがフェミニストだったなら特に。このようなアプリは以前にも問題になっていて、 Giggle for Girls と呼ばれるオーストラリアで生まれた同様のアプリはトランス女性を明らかに差別することを目的としたレズビアン専用スペースを作ったとして現在オーストラリアで訴訟問題になっている。
このアプリは今月後半に Google Play と App Store で公開される予定なのだが、物騒なことにならないことを祈るばかりだ。と記事は締められてますね。何に対しても差別だと叫ぶほど心に余裕がないのも問題だと思いますね、僕は。トランスの権利を主張するぐらいだったら、レズビアンの権利も守っていくべきでは。結局、多くのトランスジェンダーがこのアプリ使おうとして弾かれて問題になるんだろうな。それでは現地の声をいくつか紹介していきますね。Yes, I heard about this app.And I'm absolutely against it. I once believed that we LGBTQ+ all united and we are all working towards something. But now I see how they see us. This is a huge problem. という意見に対して、Well, I'm trans myself, but people like you are making us sound notorious. Don't you understand that you are violating other groups while you are screaming for your own rights? I don't want people to think every trans person is like this one.I'm calling a bunch of lawsuits coming along with this new app, but I'm all for it. Protecting our rights and assuring us a safe place to explore ourselves like this. Women need a place for women. They need to understand that we are looking for another woman, not them. 皆さんの考えもコメント欄から教えてくださいね。このチャンネルでは欧米のマジかよっていうニュースを楽しく取り扱ってます。チャンネル登録、高評価、ベル通知、概要欄からインスタ、ツイッターをフォローしていただけるととっても喜びますんでよろしくお願いします。それでは一応ちび猫さんからのお便りですね。あ、猫好き。質問です。質問ありがとうございます。自分は人生の半分以上アメリカ在住になってしまいましたが、おお、海外在住の同志。今のところ特に怖い経験をしたことはありません。キャットコールしてきたおっさんを無視したら国に帰ると怒鳴られた程度はあります。キャットコールはなんかナンパみたいな感じですね。幼姉ちゃんみたいな。エリタさんはアメリカやポーランド、あるいは他に訪れた国で何か怖い経験をしたことはありますか？うん、僕はあまりないんですけど、チビ猫さんと同様国へ帰れと言われたり、まあ、アジア人差別的なジェスチャーをされたくらいですかね。これは本当にいろいろな国へ行って思うことなんですけど、危ない場所へ近寄らない、そして目立つような行動をしないという点をわきまえてたら結構どこ行っても安全ですよ。世界的にも安全だと言われている日本にいても危ない場所ってありますからね。 SAIRS さんからのお便りですね。質問ありがとうございます。こちらもエリザさん、質問です。スポーツ格闘技経験ありますか？サーフィンを少しとテニスを結構ガチでやってました。公式テニスはプロと練習するくらいのレベルまで行ったんですけど、ポーランドでテニスするのってすっごくお金がかかるので諦めました。で、今は筋トレ一筋で筋肉やってます。格闘技はやったことないんですけど、すごく興味があるんで、誰か視聴者の方教えてくれたら嬉しいです。怖いけど、この質問者さんたちのように質問というワードを入れてもらえると僕が見つけやすいんで助かります。いつも質問、応援、サポートありがとうございます。レズ専用サイトレズビアン専用サイトレズビアン専用サイト、トランス顔認証レズビアンな同性関係を望む女性だけを、同性関係、性転換をすることで女性を自認しているトランスジェンダーたちが、生物学的、そしてこのアプリでは顔認証をすることでトランスジェンダーの参加を防ぎ、複雑なので説明してしまう。女性の権利を訴えるフェミニストの多く、だからフェミ VS トランスの、だから今までトラン、花の形で 99% のトランスジェンダーの男性のトランスジェンダー出会いを楽しむ。絶対このアプリは、っていうすごく良い例だ。何に対しても差別だと叫ぶ。安全だと言われてる世界的に世界